しょ。これあるあるだから私のファンの方慣れてる。慣れてるんだ。私初めてだから。私も初めてだからびっくりだよ。慣れてこのシステムに。やば。似合う全然。鏡綺麗だね私。ただいま。綺麗だよ。このバブルのやめた方がいいよ。ね、いつものことよだって。いつものことよ。iPad 変えたら。でもまだ1年半とかよ。iPad？ うん。ちょっとじゃない。それはダメだ。もったいなくない？いやもうちょっとちっちゃいやつにすれば。私も iPad がいい。iPad 欲しい。iPad 何するん君ら iPad で。ショールーム、ショールーム。私いつも iPad でショールームやってるんですけど。いやいや、威張るとこちゃうからあんたら。だってさ、私さ、これでしか端末がないから、これでやるとまずコメントがもう読めないわけよ。じゃやるときアンナの貸してあげるよ。でもまたログインしなくないじゃん。うん、せやねんな。アンナがやってくれるよきっと。ログインぐらい。あ。任せろり。それがちょっとめんどくさくてやだ。目コンとかだって蚊に刺されちゃった。3人で心霊ロケ行ってほしい。行く心霊ロケ？絶対行かない。あんま行かない。やだ。100行かん。私映像だったら大丈夫。じゃあバンジーとさで心霊どっちがバンジーいいの？バンジーがいいの？じゃあはい、この2人バンジー行けて、イエーイ。じゃああなた心霊ね。やだ。全然バンジーなら喜んで行く。バンジーもやだ。死ぬまでに1回やりたい。だって私もあれで怖いもんだって。あれで何なんだっけ、あのジェットコースター。そうよ、マイカ乗る乗るって言ってさ、結局怖い怖いって言って、あれが一番怖い。あのなんだっけ、こういうやつ、エレベーター、タワーテラー、タワー、そうそうそう、あれが怖いの。あれでもうキシング。嘘。富士急行ってみたい。行ったことない。富士急はレベル高いよ。私でさえ富士急はちょっと。富士急行きたい。富士急全部乗った、ドドンパ以外。マジすげえ。私絶対無理。戦慄迷宮とかあるよね。それはいい。戦慄迷宮ってマジで隔離されてるの知ってる？無理。本当に1時間ぐらいなんだよね。そんな乗るの？マジで。乗るっていうか行かなきゃいけない。マジで。本当に嫌だ。ドラマ見れるじゃん。本当に嫌だ。映画見れる半分。映画見ながら行ったら多分怖くないかも。換算するものおかしいよね。マジで私最近映画見すぎてやばい。イコラブ最近めっちゃ映画好きだよね。ノンノとかもめっちゃ見てるから。ノンノはすごい。私もすごいと思う。瞳とね、ノンノとかサナとか。今まだ見たい映画、めっちゃ映画言ってる気がする。うちはいかんな。映画見たいけど、映画館にはそんなに行かないよ。この子はカラオケばっか言ってる。カラオケばっか言ってる。カラオケそれぞれなんか行く場所うちは違うね絶対、うん、タイプが。でもね、みんなカラオケあんまり行きたがらないのよ、うん、で行きたい時は行きたいけど、私常に行きたいからさ、頻繁には行きたくない。でもさ、どこ行くってなった時にパッと出るのがカラオケなわけ。私は全然出ないなそれ。だから基本的にカラオケになるわけよ。原宿とかになっちゃう。それはやばい。行かない。何もなんかそれはやばい。渋谷とか。それはちょっとミーハーすぎる。正直なんで少年が広島から出てきたばっかなんだけどさ。ばっかじゃないよ。ばっかじゃない。もうだいぶ経ったよ。だけどさ、なんかそういう無難なとこっていうかさ、原宿そういうなんか JK とかが行きそうなとこがあんま好きなの。やだ人混み。なんかそういうとこ好きだもん。外跳ねって首長く見えるからいいよね。すっごい話変わってる。びっくりしたんだけど。今ちょっとさ思うじゃん。自由すぎ。あ、今ほぼ首ない状態。ちょ、思わない？この反ってるからさ、首がめっちゃ長くて、あんとふわーんってしてるから、ね、より違う、あんと瞳がさ、首がさ、詰まっとる系、そう見えるんじゃない？そういうこと？でも私、もともとの首長い方なんだ。で、長いよね。そう、でも今日スタッフさんと、あん、首長くしたいって言っとって、なんかつけない。そうそう、言われた。首短いか？短くはないよ、別に。別に普通？うん、普通チェック。ね、ここでも見えるんだけど文字全然見えない。化け物じゃん。マジアイコンも見えないもん。目の話、目の話。今歌っしょ。書くだよ。あんこは、うん、背が小さい。うん、そりゃそうだ。身長なんだか。あ、この前測ったらね、うん、言っていいよね。140、あ、言ったわこの話。なんかい。やだ、 148.7 になったって言ったよね私。あ、言ってないっけ、忘れたわ。なんかこっちすげえ見えるの。だから私その機械のギリギリまで見えるんだってば。絶対さ C 以外ないもん。え、マジだって言ってないんで。聞いてないって言うの。聞いてない。そうなんですよ、あ、 148.7cm になったんです。チビチビ。じゃあ私も言うね。うん、いや、私も今発表する。いや、私はずっと公式 155cm ってなってたの。はい。でそれが3年前とかなの、うん、で測ったら公式で3年前までイコラブできてない。違う、3年前に測ったやつを公式にしてた。あ、そういうこと、うん、イコラブ大東くん中測ってないの私。
なるほど。そうで、うん、測ったら 156.4 だった。だから 1.4 センチ3年で伸びたってこと、うん、いやすごいじゃん。すごまだ伸びるかね。伸びない。もう無理っしょ。160欲しいんだけど。無理だ。いより縮んだって、え、縮んだって言ってた。そう、縮んだって。エコラブでね、一番大きいの人のよ。はい、うん、でもね、148.7 になったって言ってね、スタッフさんに公式変えてくださいって言ったら誤差だからって言われた。ははは、めっちゃきる誤差です、それはって言われました。だからこれからは 148.7 です。キアラは何センチだったの？え、確かに。キアラね、152だ。え、全然伸びてないじゃん。あれ、伸びてる。言ってたよね、でも153だったよね。あれ、そうだっけ。あ、3かも。じゃあ、え、違う、キアラ測ったっけ。測ってなくない？測った測った。測ってないや。測ってない。いや、なんかで測ってんの知らんけど。え、でも今日、え、でも学校で測ったんじゃない？今日聞いたら、今日聞いたら152っつってた気がする。縮んでるよ。あれ、でもキアラさ、手足大きいと伸びるって言うじゃん。うん、伸びるっていうね。結構伸びそうよね。あれ、嘘かもよ。なんで嘘ついたん？いや、違う、手足、あ、そっち大きいと。でも私、足は大きい人は身長はそこそこは伸びると思うよ、うん、見てこのでかい足。あ、だってちっちゃい。見てこのでっかい足。やばくない？ね、ちょうどさ、小中大ぐらい。え、違うの、私足短い。多分私とあんのそんな変わらないよ。あ、22.5cm よ。え、ってかめっちゃ外反母趾、ってか内反母趾だね。あ、やばいよね。私も 22.5 入るもん。ね、あ、そうよね、あんの靴前入ったもんね。小学3年生で23あったよ。やばいね。やば、今25。じゃあ、あんだ小2小1ってことね。やばくない、見てこれ。やばいね、マジ足でかくない？子供と大人って感じ。私って足でかいんだね、マジで。でもいいじゃん、背高いから。いや、そう、手背高くないもん、別に。言うて、でかっ。見せんわ、女の人います？25ある女の人、なかなかね、合わないよ。そう？ 25? LL がちょっとちっちゃかったりする。嘘。お店によっては。うちのママね、24とか 24.5 だよ。24.5 言っても 24.5 だと思うんだよね。でもママ前背高い、162、3あると思う。うん、リサとかもそんぐらいじゃない？うん、リサ160あるっけ？ないと思う。25だよと。でも男性とか30あるんだよ、30センチ。ねえ、ね、大きくない？だって30センチ物差しって考えたらすごくない？すごくない？いや、私さ、実家に帰るとき、お父さんとかさ、私お兄ちゃんのさ、あの靴を見るのよ。でかいよね。なんかさ、おかしいもんね。あの靴入るとこあるじゃん、こっから靴入りますよみたいな。サンタさんの靴みたいな。ここの長さがさ、おかしいもん。ここから足首入りますよって。ここはこんなになるのさ。確かにね。なんかおかしいなって思う。30センチやばいのかな。30センチあるよね。30センチ定規だよ。あるある、いるよね。え、定規やん、ほんまに。物差しやん。小学校に飾ってあるやつやろ。すごくない？すごい、出会いたい、そういう方に。ね、だってアンお父さんとかそんな大きくないもん。アンナのお父さん29センチの頃、確かにちっちゃそう。どんなイメージだ。アンナのお父さんはそうだね、コンパクトでいいと思う。アンナパパもどっちもコンパクトやんな、うん、どっちも。お母さんは、アンナのお母さんは日本で一番お母さん、うん、すっごいお母さんって感じ。なんか本当にドラマに出るお母さんって感じ。でもアンナには似てない。あんまり、なんか、え、似てない。あ、なんか、あ、絶対アニメに出てくる優しいお母さんは、ああいうお母さん。そうそうそう、お母さんって感じ。お母さんが呼びそうになっちゃうよね。マジでお母さん、顔がお母さんすぎる。確かに。テレビの向こうで喜んでる。ショールームの画面の向こうで見てるの？見てないよ、きっと。多分見てないかも。恥ずかしいからやめて。多分見てないと思う。たまに見て。でも性格はみんなになんかお母さんとお父さん半々だねって言われて。すごい、でもいいお母さん、そうなお母さん。普通よ、別にみんなと一緒。普通。ほんと、もうドラマに出てくるお母さんって感じだもんね、ほんと。ほんとに演技できひんで。できそう。できそう。できんわ。でも結構イコラブのママとみんなあったよね。あったね。私のお母さん会ったことないでしょ。いや、あるわ。バリバリある。バリバリあるわ。泊まりに行ったし。しかも来たりするやん。え？何の話してんの？え、あなたのお母さんよね。え、私がたちが会ったの違う人って。あなたのお母さんじゃなかったの？あれ、会ったことあるっけ？あるよ、来るでしょ、だって。え、来るけど分かんないでしょ。本気で言ってる？分かるよ。別に、私のお母さんですって紹介したことあるよね。私だって足のさ、あれ。あ、そうじゃん。あんのや。しかも活動のために行ったね。活動のために行った。あ、行ってたね。行った。
私のお父さんとお母さんとマイカと私でなんか飛行機のパリの帰りだよね。パリの帰りにカツ丼食べたいって。そうしかもあの飛行機降りてきてそのまま行ったからね。ね、袴付けの車にマイカを乗せてカツ丼を食べ行ったのよ。あったね、カツ丼グルミよ。懐かしいね、カツ丼グルミっていうのはさ、どっちも分かれてる。そうだよ、カツ丼グルミ。そうみんな会ったことあるよね、結構あるね。私のお母さんもあるでしょ、だって。うん、ある。マイカのお母さん一瞬で分かる、似てる。うん、綺麗綺麗、背高いからね。うん、美人、喜ぶよ。髪短くなったらめっちゃ似てるって言われるようになった。ママに、ママにそっくり。あ、マイカの髪の毛が。そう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 、ね、一番短かった時よりちょっと長い時わかりづらがママぐらいで似てた。キアラちゃんのママ気になる。確かにね、会ったことあるっけ。あ、あるか、見たことある。あるある。一番最初の面談の時もあった、すれ違いだったの。みんなパパママ呼び、パパママ時、母さん父さんパパママ、母さん父さんっていうの。うん、たまに。マジ、母さんパパママ、パパママ、父さんとかパパとか言う。私パパママだな。パパママ、お父さんって呼ぶ人いるかな。カーとも呼ぶ。カラスじゃん。めっちゃケラ。カラスじゃん、そんな。いいの。うん、パパとパパ、パパ父さん親父とか呼ばんし。今の時代さ、親父って呼んでるさ、男の子いるのかな。いや、いないでしょ。おとんかも言わんな。私のお兄ちゃんでさ言ってないよ。おふくろとか言ったことない。おふくろとかやばいんだけど。親父とか父上母上やば。親父って呼んでるって、いや、いるはいるでしょ。でもさ、それはさ結構男の子じゃない。うん、うん、おとおふくろっていう人は自分の世代で言ってる人はいないってことよ。いない。それはあの私たちより上の方はいるかもしれないけど、うんうん、この世代でいなくね。そう、おふくろはいないよ、まだいない、ね、10代でさ、おふくろ10代でおふくろって言ってたら渋すぎるでしょ、ちょっとやばいよね。でもその だんだん死後になっていそうだなと思う。マザー、確かに。あ、私マミーって呼ぶ。マミー、友達マミーに、マミーがいる。パピーマミーがいる。パピーマミーも呼ぶ。マミーよって呼ぶ。あ、めっちゃ気分かも。あと名前でお母さんの名前を呼んでる。そういうのかもいる。お母さんの名前は全然呼ばない。私もふざけてる時しか呼ばないかな。何ちゃん、わかるわかるわかる。私も何ちゃんって。わかる、ふざけてる時だけママのあだ名みたいな。わかる。その友達はお母さんが若いから、まだその例えばマミーとかかわいい、うん、なんかそのユイとか、うん、だけどさ、ここでしょ、うん、いや、そういうタイプね。そう、私たちの多分お母さんの世代はなんとか子が流行ってる時だから、何子ちゃんってさ、私たちがさ、うちらじゃない。私のママはあの子じゃない、なんとか子だけど、その前の文字だけでなんとかちゃんだよ。あ、そういうこと。そういう手があるのか。そう、なるほど。そうって呼ばれてるの、私のお母さんは。みんな、あ、私のお母さんもそうだ、そう思うと。なんとか子ちゃんじゃないでしょ、うん、なんとかちゃんでしょ。こう抜くでしょ。だったらさ、ねえねえ、こう何度討論会してんの。だからのりこ、もしかしてのりこだとしたらのりちゃんってことよ。確かに、わかりやすいじゃん。確かに確かに確かに、そうそうそう、なるほど、わかりやすい。なるほどなるほど、そういうこと、そういうこと。子抜けでしょ、今は。じゃあ何が語尾で流行ってるんだろうね。流行ってるとか定番。でもアンの時代、アンナのナとかめっちゃ多かった。ナナとかユーナとかアヤナとか、ナ、多かった。ナナカナとかミナハナとかナ多くない。最後がナ多い、結構多いんだよね。リナとかユーナ、名前っていっぱいあるね。名前っていっぱいあるよね。ナが多かった。アンナ多いよね、確かに、アンナね。山本アンナって多いんだよね。アンナなんて、なんかアンナはどうしたか聞いて。私この間あの名字を、うん、なんかその全国で何人いるとか、うん、全国の何位みたいなのを調べたの、うん、そしたら音島と滝脇が珍しいんだけど、うんうん、はしご高の高松もそれに次ぐぐらい、130件ぐらいしかなくて、やばいじゃん。山本なんて、山本広島で一番多い名字だもん。でちゃんとその例えば諸橋とかだった。諸橋も知らない。ちゃんと福島の名字みたいな。あ、そうなん。佐々木なんか出てきて、そうなん。佐々木なんてどこでもいるもんね、名字。
佐々木野口山本大谷とか言ったり、ね、それがめちゃめちゃ面白くて、うん、ずっと調べ全部調べてた。のえみーちゃんの名字調べたりした。のえみーちゃんもいこやも結構珍しい。全国10位13位だって。えすごい、めっちゃトップじゃん。めっちゃいるじゃん。めっちゃいる。何これ、私多分5万何位とか。え3万そんな名字ってあるの。あるか、めっちゃある。5万もあるの。え超トップじゃない。え超トップ。え10位ないの全体。トップオブ1位誰なんだろう。田中とか。あ多分名字順位で調べた方が早いと。私がじゃあそっち調べる。名字順位で調べる。誰、1位は佐藤さんじゃない。あーいそう。佐藤さん田中さんってめっちゃ悪くなる。1位佐藤。佐藤でしょ。鈴木。2位鈴木。3位高橋。4位田中。いるいる。5位伊藤。いるいる。6位渡辺。そうなんだ。そう全然山本ないで。7位山本。あ7位なんだ。7位なんだ、すごいじゃん。7位じゃん。8位が中村。9位が小林。小林って9位なんだ。もうちょっと上かと思うよね。10位が加藤、うん、11位が吉田。吉田そんなにいる。佐々木の方が多そうなんだよ、ね、え、で12位で山田だよ。山田がいっぱいいるでしょ。え、でも12位だよ。もっと上かと思うじゃん。だって山田太郎とかさ、渡辺よりさ、山田の方が上に思わん。あれ伊藤さんって出た。伊藤さん出た。出た。伊藤さん5位よ。あ、すごい。負けたわ。トップやんけ。すごい、私山口さんより上だもん。いや、そう。すごくない？面白いね。そう。すごい。あの普通のタカ、タカ、はしごタカじゃないタカはすごい順位上なんだけど、高橋すごい、すごい、はしごタカになったら一気に下がる。あと高橋3位だもん。でもこの高松で、あ、タカこれ何言ってんのかなって思って。わかんなかったね。一瞬、一瞬何の話と思ってた。一瞬フリーズしちゃった。高橋って人見かと思っちゃった。高松です。佐々木さんいっぱいいる。佐々木さんね。でも周りにはクラスに一人ぐらいそう。え佐々木、私同級生にいなかった。めっちゃいたよ。なんて見たことない。山本なんてクラスに3人ぐらい。山本いっぱいいるよ。菅原92位だって。え意外といる。いるね。野口89位。おお。え、大谷は？大谷の方がいるでしょ。大谷いそうだね。大谷、大塚、大野。大谷ってそんないないの。大谷、大田、もう斉藤もさ、いっぱい感じがあるもんね。そうね、大谷いないよ。いそうなのに。木下。ああとはね、佐竹とか珍しいんじゃない。佐竹いないんじゃない。大場も。ああ。大谷157位。でも大場って2個漢字あるもんね。あ確かに。あ葉っぱってこと。うん、そうそうそう。葉っぱ珍しいんじゃない。葉っぱいなくね、なかなか。いないのかな。葉っぱの方が珍しいよ多分。本当に大場になっちゃうのか。シソになっちゃうのか。佐々木になりたいですだって。なればいいじゃん。どうやってなるのよ。結婚じゃない、うん、男の方だったらね、婿養子的な。マジでもいいんやけど、適当すぎ。婿養子的な、婿養子的なね。うーん、落合ん、どこ、うん、298。え、そんなにいる。いるんだよ。あ、松山とかもっといそうなの。杉田、え杉田とかさ、西野ってもっといるよね。西野で316位よ。西野はもっといるよ。大竹黒。うちらどんだけこれで盛り上がったの。ずっとこの話しようんだけど。いや楽しいよねこれ。永遠にできるよ。大場、大場100、あ、じゃない349位。でもこれちょ一回上に遡ってみ。でここやってみ。どこ、ここここそう一番下見てみ。えそこまであるんだよ。やばい。え、何なのそれ。4万。じゃあ高橋3万ぐらい。4万以上の一番最後を見るね。何が一番珍しいのかっていう名字で。どこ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 。え、なくなったんですけど。下行きすぎた。あ、読めない。クリックしたら。え、でも60人だよ。60人もいないでしょ。サルバン、サルバン、サルバンアンナです。言ってみたくない。サルバン、サルバン、マジで珍しい名字。多分珍しい。家に3件ぐらいしかない、うんうん、この珍しい。え、テレビとかに出るもんね。3件ぐらい、なんかさ、あれやってフットワードやってるよね。うん、やってた、見たことある。反抗対決大好き。でもおよそ60人だいたい、およそ60人最後の方。なるほどね。3件家で60人家族ですよみたいな感じ。あー3件で60人いないね。いないわだいたい。サルバン、
サルバン、サルバン瞳です。はい、サルバン瞳ですって。そうよね。モモセもさ、めちゃなんかレア感あって、覚えてもらえそう。誰がいた？モモセわかんない。でもなんか魅力ない小説とか小説とかさ。モモセ？モモセ。すごい。楽しい私たちのこの話聞いてて。指原さん確かに気になる。指原さん気になる。指原さん気になる。でもさ、検査が。指原さんの検査。指原さんはちゃんと大分の名字なのかな。ああ。なんかちゃんとあるんだよ名字って。ここの地方大分は全員差し払ってきたけど。え、そうなの？絶対そうやろ。絶対そうやろ。え、でもいるかもよ大分に指原さん。あ、でも多いの、多いかもしれないね、うん、だって指原さんっていうさ芸能人さんいないじゃん。いない。だからさやっぱ珍しい。え、指原さんも珍しい。だって全国順位11,309位。およそ600人。それより珍しいんだよね。人が600人だって。ちょっと看板つけちゃって。はしご高のとかにして。そう、わかるよ。わかるよ。え、出てくるの？もう登録してる。いや嬉しい。あ、登録してる。およそ130人だって。でしょ。少な、そう、少ない。レアな存在。そう、大事にするわ。あのね、はしごだかって環境依存文字なの。環境依存してるの。そう、受けるんだけど。はしごだか強えな。竹脇が一番珍しいよ、比べた。そりゃそうだよね。佐竹551位だ。あ、意外といる。意外いるね。ちょっと足しびれた。皆さんは何位ですか？それそれ、うん、私が珍しい名字だよって方、名字バレしていい方、面白い。すごい、およそ70人だった。川名子ちゃんは？川名子ちゃん珍しいって。絶対川名子ちゃん検索しよう。川名子ちゃん、川名子、川名子って見バレしてもいいよみんな。あ、でもえ？え、翔子の方が珍しい。あ、そうなんだ、うん、てか私の方が珍しい。あ、うん、そうなんだ。8000いくらいだもん。7000位ぐらいだって。のゆみちゃんいる？他に珍しい誰だろう。うん、カニサワ。カニサワ確かに、確かに珍しい。まあでも1100人いる。誰や、意外とみんな。やばい、今足がしびれて動けない。もうめっちゃしびれ。菅波もいる。菅波はいる。菅波はね、さっき菅波ちゃんはいるか、うん、いる。あ、それは菅原だ。高校の同級生、砂にかねって書いてイサゴって子がいたなんて。砂にかね、すごい名字。すごいね。足がしびれた。すごい、イサゴって読む。でも運がいるよ人。やっぱ菅波っていわきに多いとか聞いた。あ、じゃあそうなんだね。福島の子だよ ね、 福島の子だよね。諸橋とかやっぱ多いんじゃない、そういう福島の、うん、佐々木、山本はゴロゴロいる。うちらゴロゴロいっかんな。ゴロゴロいる。ゴロゴロ。え、でも芸能人でさ、山本さんいっぱいいるけど佐々木さんっていなくない？誰がいる？あ、いました。いましたのぞみさんがいました。一番可愛いところだな。確かに美形なんだ佐々木は。確かに。そのこと、うん、でも他にいなくない？男性いっちゃうタイプね。しかもコメントで来てるし。そこしか思い出せなかった。そこでそんな忘れてきたんだ。だってさ、今ビキーって来てたんですか。そこしかさ、あの、佐々木村之介さん。おお、知ってます。知ってます、知ってます。あ、佐々木彩子さん。ああ。ももクロさん。あ、そうじゃん。アーリンさん。そうだ。日向坂さんにも2人いるって。佐々木が。あ、そうじゃん。いっぱいいるじゃん。佐々木琴子さんとか。やっぱ美形だって。美形だよ。やっぱ美形だよ。美形がいるじゃん。いるじゃん。出てこない。佐々木さんいますか？出てこない。今ショールーム見てる方、あなた美形ですよ。そうじゃん、いるじゃん。そうだ、佐々木のじいさん忘れてた。山本も美形っていっぱい来てる。あ、やっぱり山本も美形でしょ。さやかさん、うん、あ、そうじゃん。あ、やっぱりで山本アンナでしょ。あやっぱり、あやかちゃんもそうやね。あやんさんとか山本いっぱいいすぎてさ。山本、三河野さん。
やっぱ NMB のさ、NMB さん、山本さん全員理系。関西に多いの？どこでもおるのか。え、みかるちゃん関西の子じゃないよね。山口とかだっけ違うか、どこだっけ、岡山とか違うか。山本倉之介さん誰見たっけ、それ分かんない、なんかいそう、ね、いそうでさ、出てくる。もしかしたら出たもんね。山本佐々木倉之介さんのやつとかでしょ。絶対それでしょ。さっき言ったからってさ、山本さん、ああ、そうじゃん、かわいい、ね、やばい、ついていけるやん、かわいい、理系だ。山本はアイドルグループに一人ぐらい多分いるんだよ。山本舞香さん美形よ。山本舞香さん大好きでインスタフォローしてるの。ぴったりぴったりだね。これを合わせて山本舞香さん。何？うん？うん？うん？何？うん？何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 ？いい？全然。いつも言ってる。うん。いつも言ってる。いつも言ってる。いつも言ってる。大好き。山本舞香？山本舞香。漢字も一緒じゃん。そうなのよ。え、すごい。え、すごくない？しかもめちゃめちゃ美形でさ。え、ねえねえ、山本舞香さんの眉毛って見たことある？マジで世界で一番綺麗だから。え、そう。なんかこう、綺麗よね。綺麗なの。山本杏奈さんの眉毛も一番綺麗よね。世界で2番目に、ね。一番の伸びしろがある。伸びしろ、伸びしろがある。伸びしろがあるよね、やっぱね。3人でやるとき、こしょこしょ話多めらしいよ、うちら。しょうがないよな。しょうがないな。え、今のは全然言えるよ。うん、全然いい。インスタのフォローとか言うとって感じでしょ。それはだってさ、ミリアのインスタだってさ、うん、見たい、サナのインスタ、リサのインスタ、指、うんうん、原さんのインスタももちろん見てますよ。まあ、勉強だしね。それをフォローする、ただの赤。誰がインスタやってるんだっけ、リサとサナとミリアでしょ。うん、え、山本舞香さんのインスタ大好きだよ。美しい、やっぱ美形、マジで美しいよね。昨日もすごい連投してたんだけど、うん、本当に綺麗なの、マジで助けてほしい、マジで。あとね、ストーリーもよく更新してくれるんだけど、今ね、イメージ、いや、もうえ、ね、お前にしたね、お前にしたし、これ見て、そう、綺麗なんで、ここの距離がめちゃめちゃ近い。え、これ眉毛めちゃめちゃ綺麗、ね、確かに、確かに。でもさ、めっちゃ薄いわけやないやんな、うん、濃くて綺麗ってことやな、私の多分一つ上ぐらい、私と二つとかやばくない、あの年下って考えたら、多分ずっと昔から見てた、なんかちょっとキモいね今なんですけど。本当に好きなんですけど、大好きです。ドラマとかで見てた、いい、しかも同じ名前ってやばくない、やばい、嬉しいような、やばい、気まずいような。私は黒木ひとみさんと同じ名前、あ、舞香先生、そう、舞香先生も、私でもさ、それ名前だから、名字じゃなくて美形だなと思って、確かに、舞香、まあ、確かに、確かに、でも、系統そっち系統だよね、だからキリッと美人系、うん、こ、あ、こ、こ、こい、こい、だからその舞香ってイメージだとそういう系しか思い浮かばない、あんな先生じゃん、あんな先生、だからそうじゃんね、すごいね、あんな先生いて、舞香先生いて、山本舞香さんもいて、だから合宿の時もさ、なんかそう、え、私たちがやるんかみたいな、はい、紙があった時に、そう、うちら教えて、アンナ先生、アンナ先生、マイカ先生って書いてあって、やばい、で当時知らなかったから、で私、え、自分と思って、しかも漢字も一緒だから、超余裕ぶっこいてるね、そう、 でアンナもアンナだから、え、アンナ、ママ、アンナ先生知ってたの、知らなかったから私、うん、で、え、うちらと思って、ダンスとボイスかなみたいな、違った、ケル違いました、やば、すごいぐらいそのままだったよね、名前は、うん、すごいよね。アーヤンさんのペットボトル回し蹴り見た、あんまやりたい、ペットボトル回し蹴り流行ってるやつ、なんか流行ってんの、ここにキャップ置いてキャップだけやるやつ、すごい、何が楽しい、かっこいいみたいな、何が楽しいの、最近ちょっとマジレスしちゃうんだよね、ダメだよ、マジレス、ごめんしないようにする、うん、よくないよ、ごめん、あと10分だって、え、そんなにやってるの、そうだ、え、もうやめないと、もうやめないとじゃん、やめないと、やめないと、開けるか、やめないと、最後までいってよ、誰が足届かないよ、届く場所に設置すればいいんだよ、天井とかにやられてるんだよね、誰でもできひんわ、なんでいじめると、待って、タワー来た、え、東京タワーあるじゃん、今立った、なんかタワーがなくなったって聞いたんだけど、マジ？そうなの？ショールームタワーになったみたいな、
何でショールームタワーって。え、嘘つかれた私。知らないよ。なんか東京タワーがショールームなくなったみたいな。あるよ。スノータワーも待って来てた。スノータワーって何？これ、これもタワーなの。読める？読める？大輔さん、タワーありがとうございます。スノードームタワー誰だろう？スノードームタワーって何？どれ？いっちゃうすごい前だと思う。そしたら。嘘。誰か教えて、ファンの方コメントで教えてください。それ？大輔さんと、これだ。これだ。ユーミンさん。ユーミンさん、ありがとうございます。やっと気づいたかって、ごめんなさい。話に夢中だった。これからなくなるだろ。あ、7月までなんだって。え、なんで？スカイツリーになるの？そういうの？だからショールームタワーになるんだよ。どういうこと？柄が変わるってだけ？うん、あ、そういうこと。スカイツリーじゃなくて？スカイツリーっぽくなるんじゃない？そしたら。おおおおおお。ありがとうございます。ユーミンさんと大輔さん。スカイツリーそんな笑わなくてもよくない？って感じですね。ね。ねって書いてある。絶対思ってないやろ。あ、スカイツリーのね、高さ知っとるよ、ムーサーシー。誰でも知ってる。ムーサーシー。だからそういうマジレスだって今の。あ、ダメね。マジレス知ったらダメ。反省して。でも反省しますって言って。反省します。絶対してない。武蔵とかマジで習うからね。武蔵ってさ、武蔵って聞いたら習うからね。ね、武蔵あれだよ、広島でさ食べたやつ。小次郎出てきちゃうの？武蔵小次郎。武蔵小次郎。やすみやす。懐かしい。ねえ。プーさんの高さは？プーさん？プーさんの高さなんて知らんし。時と場合によりでしょ。富士山の高さ？え、それ面白いじゃん。時と場合により富士山の頂上の高さ、そうなのかな。確かに、だって雪が積もれば積もるほど高くなる。いいじゃん、いいこと言うじゃん。やば、ね、終わらんとやばい。何分今？あと7分か、余裕だった。ね、私この間見てたらね、赤岳のね、うん、あの時の写真が出てきた。赤岳の写真私見たことあるんだって。あ、もうあるよ結構。え、多分誰も 見たことないの。え、何？あの皆さん、うん、頂上の写真未公開。頂上の写真か。え、ブスじゃない？え、それみんなブスじゃけん。誰も乗ってない。誰も乗ってない。誰が見たいそれ。え、なんで赤岳の頂上の写真見たくないの？え、絶対興味ないでしょみんな。富士山の写ったやつ。そう、めっちゃ綺麗だからな。でもさ、二人はなんか楽しそうだったよね。私折りが楽しかった。まあ折り最悪に楽しくなかった。折りがマジで楽しくて、うん、あれをやってからパルクールをやりたくなったの。うん、何パルクール？ピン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 っていくやつ知ってるよね。知らん。パルクール知らない？みんな知ってる？みんな知ってる多分。うん、なんかシュッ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 っていくやつ。あ、綺麗。綺麗。どれが富士山？これは今富士山つってない。富士山？富士山。富士山。あ、これ誰だ？伊藤さんが写ってる。伊藤さんならいいじゃん。え、見てマジでこれめちゃめちゃ綺麗だから。あ、飛んじゃってるかな。光一番低くした。なんで低くするの？見えるぞ。あ、ごめん、めちゃくちゃ見える。もうちょっと明るくしよう。全然見えない。これがダメなんだよ。全然見えないんだけど。関係ないじゃん。関係ない。ねえ、何も関係ないじゃんか。痛い。ほら見て、いいんじゃない？これが富士山で頂上から見えた景色。やばくない？めっちゃ綺麗なの。そんなにもして見せたかったこれ。これ絶対さ、富士山の景色とかさ、赤岳からの頂上ってさ、Google で検索したらもっと綺麗なの出るから。これだって私のスマホで撮ったんだからバカにしないで。バカにするわけじゃない。見えない絶対に。もったい。今更さ、伊藤さんが写ってる写真がマジでバリいいんだよねこれ。バリいいね。伊藤さんが写ってるからダメ。バリバリ写ってる。さ、一回も写真撮ってないんだけど。もったいない。でもなんかみんな、あのその疲れすぎてあれだったの。あれ違う。スマホがあの。あ、そうだ、そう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 、瞳だけさ、めっちゃいい iPhone だったよね。そうそうそう、違う、私だけカイロと一緒にスマホ入れてたらその冷たく冷たくならないで済んだ。そうだそうだ。動画超見たい。その動画動画後で見ようや。動画だよ。よし、そうそう、順位もちょっと答えがしたよ、姉さん。ちょっと待ってよ。なんでねえ、ちょっと順位読んで。順位どこ？アップデートしてない。待って待って。あれ累計ランキングだっけ？違う。テレビランキングか。めっちゃ綺麗なんだけど。これちょっと一回パッてやって、でもパッて見るとゲーム。え、ダメダメダメ。
13位から読みます。13位がまさくん、12位が宮城のたかさん、11位がふなさん、10位がゆかりん、9位がせいた、8位がかしわもちさん、7位がてつさん、6位がいつまで番長さん、5位がレグルスさん、4位がポークたまごさん、3位が私が持ってる、さしなゆえさん、2位がゆみ、1位が大輔さんです。ありがとうございます。ありがとうございます。ランダムしようと1人目ならない、揚げパンさん、ね、食べたい。2人目ロングさん、スシュガー、3人ぐらいにしよう。マツケンさん、マツケン絶対言うと思った。2人して違う箇所言うやん、しかも揃えてやそこ。バンバンオレイトゥントゥルトゥトゥルトゥトゥトゥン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 トハングルで分かる。でも書いてる。ふっにゃんにふっにゃんイコール黒にゃんこさんです。ふっにゃんイコール黒にゃんこさんです。あと何分？2分ぐらい。あと3分。オッケー。あと2分。マイカ来てくれてありがとうだって。いいえ。ありがとう。いいえ。ドス聞いてたって、私。ドス聞いていつだ。何の時さ、ニゴさん出てる。タコツアンさん。コツアン。ランダムチューマン。そうよ。え、そうなの。今ねランダムチューマン。さ。今日はジメジメしてましたね。ね、雨降って大変だと。じゃんけんしよう。いろいろな問題があるんだよね。せーの、じゃけんじゃんけんじゃんけんチョキ。負けてやんのえ、どまーいいいし、別に負けたっていいし。あー、すねた、かわいい、すねみんじゃん。は黙る、すねみんグルコスみんな。イエーイ、バイバイみんな。知ってた、私が あなたたちの長女ってこと。バイバイ。何言ってんのだから長女、次女、三女ってこと知ってた。ディクシー、ディクシー、ほんまにくすぐったい。バイバイ。最後にみんなで、あ、なんでもないです。何やね、最後にみんな何？なんでもないよ。バイバイ。チェケラ。どうしたの？違うよ、バイバイ。チェケラ。あとでもね、40秒ぐらいある。チェケラでずっと止まるのはずいねんけど。チェケラ。チェケラって何？知らないの、チェケラ。よー、チェケラッチョ。チェケラッチョなら知ってる。似たようなもん。モリモリみんな食べるよ。何それ。ツルツルで食べか、明日もわっ。それチェケラッチョの昔あったっけ。今だってマルマルやってたじゃん、前から。チェケラッチョ、ハゲラッチョ。あと10秒です。バイバイ、おやすみなさい。チェケラッチョ、ハゲラッチョ。最後にさ、そういうことがないだよ。